ユース上がって1年目はプロ式っていうのは良かったなって思います。1年目通して出場機会っていうのが少なかったんで、やっぱりもっと練習以外のところとかを気遣って、まあ、いつも体脂肪とかかってるんですけど、まあ、そこを去年以上に意識してご飯食べたりとか、去年結構意識してつけてたんですけど、で結構72キロぐらいになって、周りから見たらちょっと重そうとかになってたんで、まあ、今2、3キロ落としました。先輩もそうですし、コーチングスタッフとかにアドバイスとか指摘をしてもらって、ちょっとですけど変わることにしようかな。去年の ACL は出て60分ぐらい出しつけたんですよ。その試合前の準備っていうところで足をつらないようにどうしたらいいかっていうところは今年大事にしてますし、落ち着いてボール回せるときは回して、で自分でいけるときはしっかりクロスもできたいなっていうのを意識していってますけど、まあそこの精度の低いです。ちょっとそういうところを経験でうまくカバーできたなって思います。今回は1ヶ月に2試合ぐらいできてるんで、すぐ次に行かせるっていうか、そういった意味では1試合目のルヴァンから2試合目のルヴァンで、まあ、よくあったんじゃないかなと思いますし、今日3試合目はちょっと準備的に動けなくて、でまた4試合目でうまく取りますとか、そうやって分かりやすくなったので試合できることになって、それは自分にとってすごくプラスです。誰か一人がその日のヒーローってわけじゃないですよ。パッと出て途中からでもいいし、最初からでもいいけど出て点決めたり結果出すことによってやっぱりチームも勢いになると思いますし、どうやったら今の結果っていうミーティングをして、多分みんなもそんな危機感はないというか、次は絶対勝てるっていう強い気持ちになってると思います。1点取ってもう1点っていうところにもっと貪欲になれればもう負けることないかなと思います。アンパイに行ってるっていう、何事もないように済ませようっていう気持ちがまあちょっとあると思うんで、ボール持ったらまず前に向いてチャンスになってきたなって思います。仕掛けていったり自分で、まずゴールを一番に考えてプレーできたらなって思います。ファンの皆さんもに迷惑かけてると思いますが、やっぱ選手たちは毎試合ミーティングとかをこなしていく中でどんどん成長していってると思うんで、あとはやっぱり結果出すだけだと思ってるので、しっかり勝ってで上昇軍団になっていけたらいいなと思ってるので、これからも熱い応援お願いします。